せを申し上げました。第一部最後の演目となりました。ご覧いただきますのは、熊本県よりお越しいただきました山鹿灯籠踊り保存会の皆様によります山鹿灯籠踊りでございます。和紙と糊だけで作られ、室町時代から伝わる国指定の伝統的工芸品、山鹿灯籠を頭に掲げ、明かりを灯し優雅で美しい踊りを披露する。山鹿灯籠踊りは九州熊本県を代表する郷土芸能として広く知られております。毎年8月15、16日には全国でも代表的な火祭りに数えられます。山鹿灯籠祭りが開催されます。中でも1000人の女性が踊る千人灯籠踊りでは、幻想的な明かりの舞が観光客の目を引いています。この灯籠踊りを保存継承している団体が昭和32年に設立した山鹿灯籠踊り保存会です。さあ、お待たせをいたしました。それでは山鹿灯籠踊り保存会の皆様、よろしくお願いをいたします。Thank you.
様、こんにちは。本日は皆様にお会いできますこと、大変楽しみにしてまいりました。私たちは熊本県山鹿市より参りました山鹿灯籠踊り保存会のものでございます。山鹿市長会長に観光 PR と踊りの保存継承を行っております。山鹿市は明治の芝居小屋八千代座、九州最大級の木造温泉桜湯、そして色鮮やかな壁画で有名な智武山古墳などがあり、古代から近世までの歴史ロマンあふれる町です。私たちが今頭に掲げております山鹿灯籠は和紙と糊だけで作られており、非常に軽く繊細なものです。この金灯籠の他にもお城や神社などをかたどったものがあり、国の伝統的工芸品に指定されております。毎年8月15、16日には山鹿灯籠祭りが行われます。その起源は第12代景行天皇がお越しの際、濃い霧が立ち込めていたため里人が松明を持ってお出迎えしたことに由来します。現在では大宮神社に灯籠を奉納するようになり、1000人の女性による灯籠踊りが祭りの見どころとなっております。今年の山鹿灯籠祭りは4年ぶりに通常の規模で開催することができました。多くの皆様の前で踊りを披露することができ、改めて感謝の気持ちでいっぱいでございます。これからも日本のお祭りを盛り上げていきますよう頑張ってまいります。それでは引き続きまして、山鹿灯籠盆踊り、与那原長者口説き歌、山鹿灯籠与兵衛節の3曲をご覧ください。
Thank you.
第一部最後の演目は山鹿灯籠踊りでございました。さあ素晴らしいステージが続いておりまして、皆様ここで